今日ナンプラお兄さんが行くのはバンコクからすぐに行ける自然豊かなスポットバンガシャを。ここはスクンビットエリアから見るとシャオプライアー川の対岸に位置する場所にあって都会のオアシスのような場所です今回はバンガシャの中にあるおしゃれなカフェやカヤックができる場所などをご紹介しますそれではナンプラお兄さんと一緒に行ってみましょう

レンタルなのかなこれ。そうだね。まず自転車借りちゃおうか。うん、バイクはね無事レンタルできました。ね、もうピアノすぐ横にあって。ね、便利だね。便利便利。一、うん、日五十バーツで借りる。うん、そう、二日で百バーツでね,そうだね借りてきました。ね、じゃあ、こんなすんなり行くとは。そうだね。自転車借りるのに大変だから。確かに真横っていうのがいい。そうだね。まあ。 それでは,ちょっと、はい、では行っっててみみままししょょうえ,、ね、えバンコクにこんなとこあるなんてやばくない さん、止ってるね。バ韓国。トゥリーハウスに着きました。ね、ここはね、ねあの有名なカフェらしくて。なんか、もう、中からもう、おしゃれさがもう。にみ出てるよね。ねうん、後ろの方にはね、こういう自然が。広がったりとかもする、うん。そうだね、こっちはね。うん まだだ内側なんだけど、外に行くと、うん、あのチャオプライヤー側沿いの景色がね,そうだね見えるらしいからインランドもかっこいいしもう、ね、そうだねうん行ってみましょう、はい、ここねなんか止まったりもできるらしいんだよねおしゃれだねおしゃれだね本当。もう入り口からして。 うん。とりあえずね、飲み物を頼もうか。スムージーがいい。うん。

ホテルなんじゃない。ホテルか。ああ、おしゃれだよね。うん、いや、この作り、おしゃれだな。ねえ、うん。秘密基地みたいな雰囲気で。面白い。い普段の落ちないだの言われてた、退しそうだ。確かに、確かに。なんか。日常の喧騒を忘れられますって感じだね。そうだね。はい、あ。 いいお座敷の席がね、っあったんです。すごいね、こうなんか自然とね、なんか一体化してる感じがして。顔がもう、顔の,の前が。うん、本当顔の上なんだよね。<laughs> すごいね、こうやって引きで見るとね、寄り添ういう感じがする。ね、下に顔が見えてるか。うん。ねえ。いい感じです。本当にね、モダンとさ、なんか最後の自然な感じがこう透かしてる。

葉っぱそのままの味がするあ、本当ミントが強いってことミントうちで育てたんだけどうんミント大量に使った何だった？うん、うん、いい景色なままねそうだねうんうんいやいいね、癒されるね、るねこういうところ、ね、うん きれいだな。 かなここかなうんこれですはいこれ今日のお宿に着きました ホームスティみたいなな感じんんんだってねえううあすごい綺麗なんかいいオチだね <laughs> お<ー>わマーク。 スワイマーク。わあすごい。綺麗。すごいスワインマークだね。<laughs> お湯広いね。広い。しかも景色がね、めちゃくちゃいいね。小さ、うん、いね。<の>部屋からは、おお大自然が広がってます。すごいね。最高だ。バナナの木とか。 ヤシの木とか、本当もりもりです。いいね。これ、なんだろう、リス。いるんだね、こういうところに。なか食べてるね。木の実みたいな。すごい、なんかここにいるだけ、なんかいろんな生物。うん。うん。水鳥かな。 食べてみますかこれ。ね、うん。初めてなんだよ。バンコク二年ぐらい住んでてさ、ね。売ってるんだけどね。ねちょっと美味しそうに安くってたのちょっとこれ。あこれ緊張するわなんか。値段の味が全然想像がつかない。甘め、ね、あのココナッツ系のさなんナミ。でうん。甘いですだからちょっと想像つかないんですけど。食べてみます。うん、種が入ってるんですかね,ねカボス系ですか。 見るか。るかいただきまーす、うん。シャキシャキって。すごい。えどんな味超甘い。超甘いんだ。ええ普通にはね、カリッツリンみたいなんだけど。り、うん。ごのゴも詰める。あ、った。<laughs> そんなおいしいの？あ、ばいよ。 なにこれ、なん、なんでこんなの食べてなかった、うんだろう。食べてみてください。うん、いただきます、うん。どうしたの、こんなの。面白い。りんごの超甘いやつって感じない。え、本当食べたことない味。なんだろう。確かにちょっとりんごっぽいシャキシャキしてて。うん、<あ>水分のない。あんま水分ないね。うん、水分のない超甘いりんごって感じ。うん。 すごい甘い、うん。これは甘いわ。面白い。こんなにさ、何年も生きてるのにさ、こ、うん、んな美味しい物食べたことない、すごくない？確かに。うん、全く知らなかったね、うん。あそこにココナッツの木が生えてるんですけど、あそこに実がついてるんだけど似てるもんね形が。やってみると。 いや、今グーグルレンズ見たんですけどこいつの正体が分かりましたよようやくね,ねいつも食べてた、うん、乾燥したものをデイズですあれねねあのーうん、よくね水煮とかねドライデイズになっているとちょっと茶色っぽくなってるからね全然色が違うから分かんなかったんだけど、うん、こんな感じなんだねもういや 乾燥してて甘く、うん、て美味しかったからさ、うん、ね生でも食えるのかなって思ってたけど生の姿が分からなかったんだよね生前、うん、のね。いや本当ね。フレッシュな状態でもうまいわ。うん、タイ会は安くてこんな美味しいもの食べるの、うんいや。いやまずいです。ね本当だね、うん。ホステルの向かい側にあの海かかる見ますよね,ね。すぐ横なんだよね。すうん。 だからもう、すぐに乗りに行くことにしました。うん、結構ね、なんか乗れる範囲広そうだったんだよね。そうねサビか。可愛いね、ここ。うん、あ,あ、ああこれジャケとかしてくれるの。<ー>おお。なんかもう入り口からすごい味があるね。 合わせていいねううんんすすごなもぐだはやくに乗りました1キロ先がチャオプラヤー川でってました。 すごいね、うん、ね、えう面いえー、面,白面白いんだけど<ー>あすごいすごい <laughs> えすごい探検してる感めちゃくちゃあるバンコクでこんなことできるとは本当だよね

種なのかな。種なんじゃない。へえ知、ー、らね、うん、食べられない。うん。<laughs> うん、あ花も咲いてる。うん。あすごい。原始的な花だね。すごい形が。うん、ええー。穏やかだね。 そう考えたらさ、日本の川ってさ、全部結構流れ激しくない？こんななんか落ちてたところがないよね。なんか水が反射してて、あと雪が、あっという間、モなイズみいじゃない？ええ、なんかして雪は日本では生えてないもん。 ホントんこの後も僕たちは漫画町のゆっくりと流れる時間の中で過ごしました万国の都市にいると聞こえない虫の音や静かな雰囲気に癒されるので週末にリフレッシュしたい人にはおすすめの場所ですそれではまた次回お会いしましょう またね